僕の感じも出しつつもいい日本のお家ですね。ここはね、古民具とかが置いてあるんですけども、なかなかね、その昔のですね、生活感というかね、なんか、まあ、昔はこういうのを使ってたんだろうなっていうのがね、なかなかね、見れて楽しかったです。旧山本伊平家、旧家をね、堪能いたしました。これはね、ぜひとも自分の目で見て確かめていただきたい、なかなかいい感じでしたよ。これですね、この何巻きっていうんだろうね、これ寿太郎巻きなのかな、これの、なんか日向夏庵のやつを今ちょっとゲットしてきました。さあ次どこ行こうかな。ああこれが寿太郎巻きの寿太郎がこの人なのね。これ行ってみようかな。この安藤商店っていうのもお醤油のとこだね。これなんかどこで使うかめっちゃ迷うっすね。なんかでもおやつ食べたいな。これ俺歩行者ボタン押さなあかんのかそういうことか。それは変わらんわけよ。じゃあここ安藤商店入ってみましょう。お醤油、はい、はい、行きましょうか、ね、はい、お願いします。はい、なんかすごい楽しいですね、これ。はい、結構人気ありますよ、醤油です。はい、あ、じゃあこれ、はい、一緒に入れてみましょうかね。はい、これ入れます、入れます、いいですか。あー、すいません、はいはい、じゃあこれちょっとお醤油、はい、1本でよかったですか。はい、はい、ちょっと楽しみですわ。はい、食べてみてください。はい、宮崎の大豆で作ってます。宮崎の大豆、はい、はい、じゃあとっても楽しみです。はい、はい、どうぞ。はい、ありがとうございます。どうも、はい、すいません、すいません。はい、失礼します。安藤商店さんで、お醤油をゲットしました。で、これがね、うま口って書いてあるんですよね。濃い口とか薄口とか甘口辛口とかそういう表現じゃなくて、なんかとりあえずうま口ですね。で、まあ、九州のお醤油なんでちょっとね、普通のお醤油より甘いです。次どこ行こうかな。ご飯食べよう。チキン南蛮食べようかな、せっかくだから。なんかでもいいね、雰囲気が。ジジってなんやろ、ジジってなんやろ。これジジって書いてあるの何かしら。G はね、地図によると旧高橋源次郎家、ここも行ってみよう。もう歯医者さんですらなんかこういう雰囲気。あ、ここか歯医者さん、これか。こういう、なんだろう、美容院かな。美容室ですらなんかいい雰囲気出しそうです。古いお家がとにかくすごいわけですよ。さて路地をちょっと入ってきましたよ。どこかな、この辺のはずだけどな。あ、あった、あったんじゃないですか、これ。
旅館ゆりなのかな、ここでじゃあ卵かスイートポテトかどっちか食べよう。あ、なんかこういうとこ泊まってみたいな。すいません、はい、あの食べ歩きのレゼ、あ、もうないんですか。スイートポテトいいですか。え、スイートポテトよろしいですか。スイートポテトと卵、卵もないんです。卵もちょっとなくなりました。あ、じゃあもうスイートポテトを食べて、いいですか。食べます。一つですね、はい、はい、道までなんですよ、道は。あ、そうなんですか。なんかね、時間的に中途半端の時に来ちゃって。はい、どうもありがとうございます。2時まででした。ありがとうございます。旅館のゆりさんでですね、スイートポテトをゲットしてきました。なんかいろいろと、なんか僕の好きな感じですけどね、これね。うわ、チキン南蛮食べそうだな。そのさんはコーヒーですね。うん、だけどとりあえずチキン南蛮よいしょ。じゃあ、いただきます。どうなのかな。ご飯、美味しそうっす。めっちゃジューシー、うまいっす。こういって立ち入り禁止にはなってますけど、すごい年季入ってるんでしょうね、こういう建物。なんか見てみたいですね。これ何のお屋敷かわかんないけど、すごいよね。みんな食べ歩きやってんだな。しょうかね。こんにちは。すごい、やっぱり旧家のお屋敷はすごいですね。そうですか。ありがとうございます。はい。はい、すみません。じゃあとりあえずちょっと体験いたします。ここですね。あの敷地狭いんですよ。ここ行かれたら右手に台所の鎌とかちょっと残ってますから、はい、この事務所の前ですね。それ見られて戻られてからお部屋の見学です。はい。敷地狭いですので。でもなんかすごい雰囲気がいいです。え、何の方ですか。商売貴族院、銀行の頭取とか。あ、そうなんですか。紹介で作るですね、お家ですね。わかりました。あ、これかまどと井戸があって、昔ってこういうなんかタイルの洗面所とかって、ね、今はそんなのないですもんね。すごいな。一難最高図。はい、じゃあお邪魔します。雰囲気いや、もうちょっとした池が、水ないですけどね。小さいお部屋、こういう小さいお部屋、僕はなんかこういうお部屋憧れますね。ちっちゃくていいんですよね。
応これなんですかね、あのガスではガス圧のついてますけどね、もともとはこれあれなんでしょうね、またお外でなんかね薪で沸かすようなお風呂だったのかもしれません。わかりますかね、この天井、天井もこう木ですしね、入れないみたいですけどね。これじゃいけません。わ、すごいですね。ミニチュアがすごい。昔のものでしょうか、わかんないですけどね。電球とかは昔考えますね。面白い。すごい。やっぱりお屋敷、古いお屋敷。すごいですね。これよく見たら屋根が瓦じゃないんですね。だけどなんかコンクリ的なの相手に詰めてあるのかな。灯籠もなんか海感がすごい。恵比寿、一応恵比寿神社なんだ。恵比寿さんも入っとこ。お、正家資料館。じゃあこれ、はい、なんかすごい楽しいですわ、どこ行っても。はい、おやつのアイスクリーム食べようかな。はい、2回できますよ。あの、もう帰りというか、あ、帰りで大丈夫、見てから。階段2階上がれるっぽい。あ、ごめんなさい、ここから先は入らないでください。そう、すいません。わあ、すごい。面白かった。アイスクリーム食べます。わかります。アイスクリーム、お、なんかなんかシャーベット的な感じかな。アイスクリームっていうか、うまい。起きてもよし、履いてみよう。最後の一枚ここで使おうぞ。
ゃあこちらを、天ぷらをゲットしました、はい、ありがとうございます。ありがとうございます。よいしょ。帯天ぷらっていうのと帯揚げごぼう入り、うん、が一個です。ということで今回5枚の剣を使い切りました。最後のお寿司、これ分かりますかね。なんか射的じゃないけど的、弓矢で的いるやつね。これやってた、これまだ時間あるんだったらやってみましょう。あ、もうおしまいになってる。射的もう終わってるかな。どうもありがとうございます。これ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 射的まだやってるのかな。終わってたらがっかりだな。ああめっちゃがっかり。16時っていうか4時か。残念だ、こういうの大好きなのに。残念だな。うん、へえ、すごい楽しそうなんだから。まあ持ってないマンですね。さあ帰ろう。めっちゃ遊んだわ。